今マジでさ申し訳ないくて、今洗濯機を回しててさ、うるさいかもしれない。普段さ洗濯機回してるときはうるさいからさ、ショールームしないようにしてんだけどさ、マジ洗濯機を回してること忘れてて、ショールーム入れちゃったからちょっとうるさいかもしれない、ごめんね。途中ブオーとか言い出すかもしれないけど気にせんで。こんにちは、マジ申し訳ない。こんにちは、頑張ってる、ありがとう。メイク、こんにちは。そんなこと気にしない？いや、急になんか急に暴れ出すから洗濯機。今は落ち着いてる、多分おとなしい。こんにちは、ありがとう。ケーキ、ありがとう。カップケーキありがとう。洗濯機は200円引きじゃない、もっと値引いたよ。多分脱水とかのタイミングで大暴れしだすから。こんにちは、本当ありがとう。ありがとう、本当。ありがとう、レインマスター、こんにちは。こんにちは、ありがとう見に来てくれて。ありがとう、ハート。はい、ありがとう、ハートありがとう。ゆなの目標は今日2時まで、2時5分までにメイクを終わらせる目標です。ハートありがとう。目標は2時5分です。ありがとう、ハート。ズームし2画面でしちゃって大丈夫？バレたら分からんない？こんにちは、今日は金曜日？今日は金曜日ですね。明日から幕張ですね。ちょっとずつスーツケースに入れるものの準備はやってるけど、やんなきゃいけない準備。はい、じゃあ ありがとう見に来てくれて。剣の準備をした、みんな忘れ物ないように幕張メッセまで来てくださいね。てかさ、モバメショールーム配信のお知らせメール送ったんですけど届いてますか？なんかモバメが送れませんみたいな、なんか
メール来て、なんか何回かやったんですけどダメで、遅れてないかもしれない今日。もし届いたら教えてほしい。多分まだ時間的に届いてないと思うんですけど。なんかエラー起きてそうで心配なんですよ。バブルはね遅れてると思う。バブルはね、ショールーム配信おはようはちょっと送ってなくて、今日はショールーム配信の知らせは送ったんですけど、なんか遅れてないっぽくて、なんかエラーみたいなの起きてた。これ遅れてないのかもしれない。暗いな。こんにちは。なんか写真がなんか大きくて送れないみたいな感じだったけど、画質下げて送ってみたけどなんかまあ無理そうで。部屋は暗い。よいしょ。よいしょ。海外出張しても眠そうだ。そんなことあんの？なんかあるよね、海外行ったらなんかバグったりするよね、スマホと。私もなんかインドネシア行ってアップルウォッチがなんかインドネシアの時刻から動かなくなって最近使ってない。なんか勝手にさ、インドネシアに着いたらさ、時間設定し直してないのにインドネシアの時間に変わってさ、でさ、なんかそうすると日本帰ってきたらそれだけ戻るかなと思ったら戻んなくて、なんかまずずっとインドネシアのさ時間で生活させられるかも。なんかなんでだよと思ってやめたし、なんか変な時間にアラーム鳴るしさ、そのせいで。最近使ってない。ありがとう、ハート。なんか一時期めっちゃさアップルウォッチつけてる人多かったけど、最近なんかそんな見かけないよね。一時期めっちゃ痛くない？アップルウォッチつけてる人、世の中に。ありがとう。こんにちは。今も結構いる？本当、私の周りにいなくなっただけかな。便利だもんね。頑張れ、ありがとう、こんにちは。ちょいちょい見かけすごいったっけなぁ。こんにちは。こんにちは。
ありがとうモンブラン。はい、ありがとう。こんにちは。はい、ありがとう。こんにちは。はた、ありがとう。なんでおどくか、ちょっと赤い。虫刺されかな、なんかポツってなって蚊に刺されたっぽい。悲しいですね。顔がむくんでる。まあ、そういうことは気にしない。こんにちは。ケーキありがとう。初見です、ありがとう、見に来てくれてありがとうね。最近配信してるんですよ、よく。偉いでしょ。そのコンサート期間も忙しかったからあれだけど、ひとときの休息なのでショールームよくやってます。かわいい、ありがとう、ハント、こんにちは。偉いよね、マジで。4日連続ぐらいやってると思う。ありがとう、花。まあ、これがいつまで続くかは分かりませんが、多分続かない。多分続かないけど、よくやってる。こんにちは。こんにちは。やばいよ、私の目標メイク時間まであと10分です。やばい、ピンチ。気合い入れて頑張りましょう。こんにちは。
にちは、はじめまして、応援してます、ありがとう。こんにちは。マジメイク配信ってマジコメント読めないから申し訳ない。あとまあ配信しないよりかはいいかなとか思ってつけてますよ、くメイクしながら。ヒルって意外と見に来てくれる方多くて、ありがとう。コメント読めないか、大ファンですよ、ありがとう、嬉しい。よいしょ。こんにちは。そうだよね、みんなも仕事中だからコメントできないか。こんにちは、かわいい、ありがとう、ハートありがとう。お昼ってあんま時間ないこと多いからさ、急がなきゃみたいななってる。私も今メイク急ぎながらやってるし、休みの日ならいいんだけど。こんにちは。本当ありがとう。すごいラインが来た。よいしょ。通知切りまーす。こんにちは。うちめっちゃ来てた、地域のグループラインでした。仲良し、いつも動いてる地域のグループライン。ありがとう、モンブラン。なんかいいよね。そうなんですよ。マジでこんなに仲いいのすごいと思う。こんなに年も違うしさ、生まれた場所もマジで全然違うのに。一緒にコスクしすぎたかな、めっか。すごいよね。最近シェーディングを買いました。これがいいのかは分かんないし、やり方が合ってるのかもよく分かんないけど買ってみた。シェーディングとかそういうのだるくてさ、あんまやんないんだけど、最近なんかやってみようかなっていう気持ちになって、なんかあんまやんなくても大してバレないとかはやんないんだけど、
ってみた。よくわからん、変わらん。あと3分。こんにちは。危険です。ありがとう。ごめんね、洗濯機の音です。うるさいよね。マジでごめん、申し訳ない。多分脱水が始まってうるさくなった。気にしないで。支度しか行けなくなっちゃった。本当。悲しい。それは辛い。ママ見てたね、これ写真楽しみにしててね。メイドさんです。明日はメイドさんと私服です。やばい、あと1分、あと1分、あと1分絶対終わらん。チークは向こうにあるからいいや。よし、リップ。朝食べてチョコのパンが口のあれについてた。恥ずかしい。朝昼ご飯食べてた。オッケー、メイク完成。こんにちは。ありがとう、ペンライト。それではちょっとずっと順位発表していきますね。ちょっと1分過ぎちゃった。1位さっちゃん、2位サブタンさん、3位パンダくん、4位フルフルメキシカンエスキー森本くるみちゃん命名。くるみがこれを名付けたの。4位、5位レンさん、6位マイティパパさん、7位ユノミンさん、8位群馬のターちゃん、9位ブックン、10位スマルさん、11位ヤックンマメさん、12位水色デイズさん、13位サラウドンコウジさん、サラウドン
浩二さん、ありがとうございました。それではバイバイ。バイバイ。